ダジャクダジャク思い上がったな。地上にあってパラオに不可能なし、万物万象我が手中に神たるファラオの武勇を見せるとしよう。絶望による死を許す太陽の輝きをもってお前を焼き尽くそう。今ここで慢心せずして何が王か。人が太陽にひれ伏すがごとく我が尊厳を拝すがよい。